はい、皆さんこんにちは。第1回泳いで放談のお時間です。この度日本の誇るオーディオ専門誌月刊ステレオと記事連動をして動画を配信することになりました。この月刊ステレオ誌ですが、創刊なんと1962年。この記事の掲載されている8月号はなんと464号となります。大変に由緒正しいオーディオ専門誌なのでありますが、この度親出製品をはじめオーディオにまつわるさまざまな事象について、さまざまなジャンルで活躍するゲストの方をお招きし、対談形式で皆さんのオーディオライフに役立つような楽しく文化的な情報を伝えていこうという番組です。ゲストの皆様にはオーディオに対するフィロソフィーなどもお聞きできればなと思っております。会談の進行は私親出電機の近藤が務めさせていただきます。2年前にですね、ステレオ誌で1年間オーディオボヘミアンというコーナーで紙面を担当しておりました。ご存知の方もいらっしゃるかと思いますが、改めましてよろしくお願いいたします。早速ですが、第1回目ゲストのお二人に来ていただいております。写真家の平間至さん、同じく写真家の高橋真一さんです。よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。簡単ではありますが、お二人のプロフィールご紹介できればと思います。平間さんから。平間至、1963年宮城県塩釜市に生まれる。日本大学芸術学部写真学科を卒業後、写真家伊島かおる氏に師事。写真から音楽が聞こえてくるような躍動感のある人物撮影で今までにないスタイルを打ち出し、多くのミュージシャンの撮影を手掛ける。近年では舞踏家田中泯氏の場踊りシリーズをライフワークとし、世界との一体感を感じさせるような作品制作を追求している。2008年より塩釜フォトフェスティバルを企画プロデュース。2009年よりレンタル暗室&ギャラリーピッポをオープンし、多彩なワークショップを企画するなどフィルム写真の普及活動を行っている。2013年には俳優綾野剛写真集「大京」や田中泯氏との写真集ラストモーメント最後の身振りへ向けての発表とともに個展も行い、大きな注目を集めた。2012年より塩釜にて音楽フェスティバルガマロック主催、2015年1月西区に平間写真館東京をオープンする。全部読んでいただいて、ありがとうございます。それではじゃあ高橋さんのプロフィール。高橋真一、フィルムメーカー、フォトグラファー、ライター、東京工芸大卒、雑誌、書籍、CD ジャケットなどフォトグラファーとして活動中。またライターとしてジャズ、ワールドミュージックなどの音楽分野から旅行記、人物ルポまで旺盛な執筆活動を展開している。音楽の友社ではステレオ誌の撮影を担当、徐々にオーディオへと開眼しつつある。2015年にドキュメンタリー映画キューバップを初監督、制作、撮影と一人三役をこなし、日本、キューバ、アメリカ合衆国のスタッフ、ミュージシャンが入り乱れる本作を完成にこぎつけた。300万円で作り上げた本作は渋谷アップリンクで半年にわたる異例のロングヒットを記録。2018年にはキューバップに再撮影&再編集を加えた世界公開版キューバップアクロス・ザ・ボーダーが完成。各地での上演がスタート、現在に至る。はい、ありがとうございます。よく読んでいただきました。なかなかもういきなり第1回目にしては素晴らしいゲストのお二人に来ていただきました。今日は平間先生を一緒にお話できて楽しみです。隣に行って小さくなってますけども、今までもあれですね、ステレオ誌で一緒に撮影していただいたりとか、いろんな場面があります。夢の平間さんの隣に座られるというこの証拠写真を撮っておいてくださいと今編集長にお願いしたんです。夢がじゃあ一つかなって、で僕と高橋さんはオーディオボヘミアンでは原稿を書いていただいたりとか、写真を撮っていただいたりとか、それこそ一緒に平間さんのガマロックフェスティバルいただいて、素晴らしかったです。どうでしたガマロックは。僕はもうまず平間さんがああいった規模のフェスティバルをやられてるというのに感動したんです。2、30組
ミュージシャンも出て、あれだけ地元の人を動員して、あの中心にいるというのに感動しました。そしてバンドの演奏のクオリティは平間さんのバンドが一番良かったです。めちゃめちゃ本当なの、これ別に持ち上げるわけじゃない。チートパー本当なんですよ。平間さんのバンドが一番上手いんですよ。でも正直なところ。神やってる。公開されます。相当なもんですよね。いや相当なもんですよ、はい、相当なもんというかアマチュアで相当なもんというんじゃなく、いやもうちょっとあれはびっくりというような感動しました。それはもう親指にケーブルあってんだ。あれはそこにガマノックフェスもね、はい、かなりしっかり親指の皆さんも1年かけて、はい、音作りしてますから、ね、そうなんですよ、うん、もう月に1回ぐらいね、今度は主人から来て、もうちょっと背景、もうちょっと狭くしようとか、ちょっと歪みを、いやこの電源ケーブルだとかなり細かく、かなりやられてる。そこまでやられてたんですね。やっぱり近藤さんは DJ としても著名じゃないですか、はいはい、そういうことで音楽へのこだわりは、次の話いってきて、平間さんすいません、肩書きと弊社が勝手につけてる肩書きなんですが、親出名誉アンバサダー、親出親善大使、親出広告塔など呼ばせていただいてるんですが、勝手に宣伝活動、ありがとう、勝手に広報部長と僕自分で言ってます。でちょっと簡単で構わないので、親出電機との出会いをご説明いただければ。最初はですね、本当に普通にオーディオユニオンあたりですね、ちなみに GPX、はい、赤いやつ、はい、あれをなんかたまたまこう電源ケーブルに買ったんですけど、はい、その時はあんまり記憶がこうはっきりしてなくて、だいぶ前なので、ちなみに GPX 何年前ですか。結構前ですよ、15年ぐらい、12年、13年ですよね、割と出てすぐぐらい、はい、買ったの。その後にこの凛としてしびれの、TK さんと割と写真が好きで、うん、うちに遊びに来たりとかしてて、はい、まあ、楽器も弾いたりとか、はい、写真のことやったりとかしていて、はい、でまさにプレゼントしたいものがあるっていうので、はい、G スポットのケーブルをプレゼントしてもらったんです。その時に親出電機に取りに、はい、北島さんと一緒に取りに行ったんです、はい、ほぼ初めてぐらいお店に行って、そこから始まった。それ大体何年ぐらい前ですか。おー、もうどれぐらい前ですかね。10年以上前、12、3年ですかね。結構経ちますね。そこからグイグイグイ、そういう流れになって、まあ、社長とご飯を、はい、当時の社長とご飯食べたりとか、あっという間に今日ここで喋ってる感じですか、はいはい、高橋さん、オーディオボヘミアンを通して、はい、まあ、親で、まあ、僕と、はい、いろいろいいですけど、いろいろやっていただいたりとかする中で、はい、親出のイメージとか、もともとご存知でした。あ、まあ当然はい、僕もステレオ誌で撮影の仕事をしてますので、はい、当然親出電機も、はい、でもっと言うなら、うん、実はステレオさんでオーディオの撮影をする前から、はいはい、オーディオの撮影って僕実はしてたんです。へー。いわゆる、はい、つまり広告カメラマンとして、はい、職業カメラマンとしてオーディオ制限を撮るということをしてたんですけど、はいはいはい、その時は関心がなかったんです。プロのカメラマンとして商品を撮るということで、それ以上にはならなかったんですけど、それがステレオ誌の仕事をするようになってから、オーディオに開眼、そして親出さんにも開眼した。ありがとうございます。どんなイメージですか。最初ケーブルとかってよくわからないじゃないですか、はいはいはい、ケーブルで音が変わるよとか言われても、で今こんなにも要となるものなのかっていうので、はい、ちょうど先月も体験したばかりなので、親出さんの電源ボックス作って、はい、あ、そうです、差し替えたら強烈にまた音が変わったんで、はい、今日何か親出電機さんの取材すると うちの一品増えていくっていう、素晴らしい、ね、どんどん音がグレードアップしてるんですよ。あ、今人生史上一番いい音がしてます、うちのオーディオ。最高ですね、はい、常にそうあってほしいです、はい、という今日はお二方お招きしているんですが、まあ、お二方とも写真家ということで、せっかくなんで、まあ、写真とオーディオの親和性なるものをいろいろそんなお話をお聞かせいただければなと思って、この対談企画した次第でありまして、で、まあ、ちょっとざっくりその手前にオーディオとの出会いなんていう、そんな話を聞きながらカメラの話に行ければなと思っておりまして、では高橋さん、オーディオとの出会い、それこそその先ほどおっしゃっていた、はい、撮影の時からぐらいですか、興味があった。
もちろん小学生の頃から音楽は聴いてたんで、でも家にあるいわゆるラジカセですよね、うん、例えばそれでテレビでザ・ベスト10とかをこうやって録音ボタンを押してスピーカーに近づけて、それで聖子ちゃんを撮ったりとか、ちょっと静かにしてるんだみたいな、みんな今からもぐいちゃんが歌うんだからみたいに、それが最初のオーディオで、じゃあ音楽とかに興味が持ち始めたのもその同時期ぐらいですか。僕らの世代は音楽が人生のなんか中心点にいますよね。確かに。なるほど。平間さんはオーディオコンテンツ、まあ、まあ音楽の分野からね、オーディオっていうのがちょっと難しいところであるんですけど、ね、実家の、まあ、父親が割と音楽好きだったので、はいはいはい、昔ってこう70年代とか家具調のこう、うん、立派なステレオだったじゃないですか。なんかああいうのがまず家にあって、はい、それで自分で小学生ぐらいの時にこう漫画大行進っていうのをレコード聴いたりとか、オバキューとか、オバキューね。そういうレコード聴いたりとか、まあ、父も聴いたクラシック聴いたりとか、そういうの割と中高ぐらいで、今思うと、MM のカートリッジだったので、MC のカートリッジにトランスオブグ買ってきてつけたりとか、すごいですね。すごいです、中高ぐらい。あと、スピーカーケーブルの長さが長いのと、自分で切って、すごい短くしたりとか、もう中学生ぐらいやってました、今思うと。最初のうちから、ね、そういう時からいろいろこう、なんでしょう、ケーブルに興味持ったりとか、まあ、ケーブルに興味持ったってことですよね、スピーカーケーブル。パーツパーツで、音は変わっていくのか、ね、自分で MC 買って、今思い出しました。そうですね。でも、ガマロックを見に、塩釜市まで行った時に分かったんです。うん、平間写真館というのが、塩釜市の文化的な発信地だったんだというふうに、やっぱり、そういうハイカラなものとか、音楽とかを平間写真館が、広めてた部分もあるんじゃないかなと思ったんです。まあ、うちのおじいちゃんが写真始めたんで、はい、昭和元年ぐらいからやってるんですけど、はい、写真家やりながら、まあ、ちょっとコンサート、まあ、おじいちゃん自体もバイオリンを弾いたりとか、はい、まあ、スタジオで芝居をやったりとか、割とこう文化的なサロンだったみたいな。でも写真館って割とそういう役割が昔は多かったんです。そうだったわけですね。こういろんな人が集まってきて、うん、こう何か興味あるものをこう、写真をやってること自体は割とこう、ね、文化的にすごい新しいもの好きな人が出たので、そうですよね、割とそれに音楽とか付随するいろんなカルチャーっていうのはあったようです。まあ、というところで、まあ、こう平間さんもオーディオケーブル切ったりとか、ね、カートリッジに興味が持たれるようになって、うん、オーディオ、まあ、もちろんこう筐体購入する買えるもうそうなんですけど、ケーブルだったりいろんな、ね、パーツを変えて自分の好みの音に近づけていく、うん、ある意味こうオーディオを演奏するみたいな表現、うん、まあ正しいのか分かりませんけど、まあそういうことなのかなと思っている、まずところで早速じゃあ本題の写真とオーディオとその親和性とか、そう考えてきました。僕もそれさっき台本見たら台本見るのちょっと遅すぎました。申し訳ありません。いやいや、写真と僕ね、ちょっといろいろ考えてみたんです。あ、すごい。ちょっとこれよ、まあ、写真と音楽、あ、うん、まあ、写真と音楽、うん、まあ、カメラとオーディオっていうのがあって、うん、ちょっと順番にじゃあいきます、うん、はい、まず被写体がありますよね、うん、で被写体に対応するのは楽曲だったり演奏だったりするので、うん、でそれに対して録音、うん、撮影と録音っていうのが対応するんじゃないかっていうのがあって、うん、でその後、まあ、アナログで言ったら、まあ、フィルム現像プリントって、うん、まあ、デジタルで言ったら、まあ、現像レタッチっていうのが入ってきます。それはまあ音楽で言ったらまあミックス作業と、うんうん、あとまあプリントをするっていうのはまあある意味マスタリング、うん、ちょっとこの辺曖昧というか、うん、その完全に対応はしてないと思う、うん、マスタリングがあって、でその後に例えば家で写真を見る場合だったらまあプリントのサイズを決めて拡張するのがある、うん、それとまあ干渉の部分で言うと、だからどんなプリントサイズにどんな照明を打って干渉するかっていうことと、そのレコード CD を聴くっていうことがちょっと違い、はい、近いんじゃないかなっていうふうにちょっと詳細に考えて、完璧です、はい、完璧です、はい、あともう一つ最初にそう、はい、マイクっていうのはまさしくね、うん、レンズなんですよ、うん、マイクイコールレンズ でレコーダーっていうのはまあカメラの方に対応するんじゃないかなっていうふうにちょっと思って、うん、とりあえずだからそのデータ、まあ、はい、今も写真がデジタルなんですよ、うん、まあ、もらったまあその既存のデータをどんな大きさにして、どんな額装にして、家のどこに置いて、どんな風に飾って、どんな風に照明やってるかみたいなことをオーディオ聞くっていうのが、写真と近いんじゃないかっていうふうに、とりあえずね、
高橋さんが今、ね、台本見たばっかりなのか予習してきた。もうこれでもうなんか終わっちゃう感じもしますね。いやいやいや、他の高橋さんはやっぱり映画監督もされてるので、そこら辺の制作というところ、ちょっとじゃあこの流れをちょっと僕なりに考えて、ちょっと検証して、検証して、はい、というところで平間さんのオーディオと写真について、はい、まあ、ご説明いただいたんですけど、それを受けて、はい、どうですか、ちょっと僕なりにね、こう対応させている僕もあの日見たんですけど、今の平間さんの説明でドンピシャリだと思うんですよ。中でも特にマイクとレンズの関係というのは、写真はやっぱりほぼ 99% レンズに依存してるんじゃないかなって僕は思うんです。この写真はレンズ、はい、名言です。どうでしょうか、このレンズをどこに向けるかっていう人の気持ちが一番大きくない。出ました。さらに名言、そうですよね、うん、機械じゃないんだ、そういうもんじゃないんだと、ね、考え方として、はい、写真はカメラが撮るのか、はい、写真は人が撮るのかっていう、どうですか。それはちょっとね、鳥肌立っちゃいました。感動しました。いや、どうですか。いや、まさにそうだと思います。カメラが撮ると思うと、はい、レンズっていうのは非常に大事なファクターの一つになってくる。人が撮ると思うとどうですか。副次的なものになります。レンズの性能とか、いや、ちょっともうこう考えさせられますね。何を撮るか、まあ、どう撮るか、どう撮るか、どう撮るか、あとどんな風に捉えるか、どんな風に感じるか、黙っちゃいますね。いやいやいや、もうでは何でしょう、もうじゃあオーディオにおいて、いや、その重要な部分とは、マイク、すなわちそれレンズであるというのは、うん、とてもしっくりくるなと思ったんです。まあ機械的な意味で、はい、機械的な意味で、はい、でそこで今平間さんがおっしゃった、はい、じゃあ機械が撮るのか、うん、誰が撮るのかっていう部分も音楽にも録音にもオーディオにも直結するテーマだと思うんですね。例えば写真もそうですけど、スペックが撮るのかっていうことと、例えば音楽のレコーディングでも、なんて言うんでしょうか、例えばオーディオマニアの方とか演奏者とか演奏の持ち味よりも、その録音の技術を聞いたり、音そのものをマテリアルとしての音を楽しんだりという方が多いんですけど、それは もちろんそういう楽しみは絶対あると思うんです。でも僕はそうじゃないかなとも思いますし、写真も当然このレンズのこういう性能がどうで、そういう楽しみは写真の側面として、それはね、どちらかというとカメラの楽しみなんですね。そうなんですよ、写真じゃなくてカメラの楽しみなんですね。1億画素のカメラで、うん、例えばパソコンに電化して、うん、何ここまで詳細に写ってるっていうのは、うん、多分写真の楽しみじゃなくて、カメラを楽しみ、カメラという道具の楽しみ、一つの楽しみだと思う。まあ、オーディオも例えばね、音楽を聞くためのオーディオなのか、うん、例えばここまで精緻な描写をするオーディオなのかっていう、と考えると、それもオーディオを楽しんでるんですね。いや、でもそう、どこまで範囲が出る、下と遠い、遠いというか、はい、が聞こえるとか、そう、好きな音楽っていうんですか、好きなミュージシャンでも、はい、好きな音楽でもいいんですけど、そういうのがあまりない方とかもいらっしゃるじゃないですか、こう、はい、オーディオ好きとかの方で、はい、みんな結構同じソフトを聴いてたりとか、確かに、まあ、でも名盤は名盤でいいですけどね、当然その楽しみもあるんですよね、まあ、名盤でオーディオが良くなれば良くなるほど、名盤は名盤でも分かるところもあります、うん、まあ、名曲もそうですね。その辺もカメラとオーディオって似た部分かなと思うんです。スペックを見る楽しみは否定を全然否定できない、むしろ楽しいことなんですよね、趣味として。でも映像で表現するとか音楽を表現するっていう時に、それが 100% になっちゃうと、じゃあスペックは誰のためですか。あれはカタログを作る人のためじゃないですか。カタログを作る人は、ね、はい、メーカーってことですか、はい、僕はもうどんなカメラメーカーさんと何の関係もないんで、あらゆるメーカーと関わってます。もう